音引力のゆきと申します。よろしくお願いします。これからちょっと徐々にですね、お客様増えてくるかと思いますが、オープン5時で始めさせていただきたいと思います。音水ナイトはですね、音とあとお酒と雰囲気にこう寄っていただきたいということで、企画しまして11回目を迎えさせていただきました。ぜひ、お酒の飲める方はですね飲んでいただいて、まあ、ジュースの方も飲んでいただいて酔っ払ってくださいそんなわけで、一発目はリン、リズ、キョウちゃんです。こんばんは。こんばんは。おはようございます。いきなり喋り出すと時間長くなるのでちょっとやってみたいんですけど、後から、ケイちゃんからお願いします。続けて。
きなり間違えましたはい、温水のやつということで、次回、前回か、次回じゃないな、前回、10月19日ぐらいですね、確かに、XYG でやって、まあ、その時に、一緒にやらせていただいて、千葉ということで、返京していただいて、東京から遠いということで、また呼んでいただきました。はい、今日はまだお客さん少ないんですけど、場を温めて、ちょくちょくつやりたいと思います。届かぬ夢に思いを馳せ
息が抜けなくてですね、今も曲中でうってなっちゃったんですけど、なんかよくわかんないですよね。あの強力咳止め飲んでるんですけど、本当に。で、あのちょっとね、なんか2月ぐらいからずっと頭が痛くて、昼ぐらいに頭痛の薬を飲んで、さっき出番直前っていうか10分ぐらい飲んで、咳止め飲んだんですけど、まだ効いてないみたいですね。なので、っていうかね、あの薬のせいでえらい眠たいんです。これダメですね。このちゃんぽんはいかんですね。やっぱり。この弾き語り形式はもう1年半ぐらい、もっと2年か、2年ぐらい一人でやり始めたんですけど、もともと僕ギター弾きで、まあ後からこちらしますが、来週もトリプルをやってるんですけど、もともとヘビーメタのとかをやってて、まあ、GG とか、あと5月にもレトロリアスやったりとか、まあ、そんなことやってるんですけど、まあもともとバンドでもギターを弾いてて、オリジナルバンドあったんですけど、初版の授業で、まあ、ちょっと途中分解しまして、今メンバー募集してるみたいな感じなんですけど、その合間に、こういう弾き語りでやる曲というか、まあ、一人で出てる曲を作っていて、いつの間にか20曲ぐらいになってて、まあ、じゃあやるかみたいな感じで、一人でやり始めたのがきっかけです。まあ、私は喋りが長いと後から言われるので、とっとと行きます。Thank you.
ショックだね、それ。おじいちゃん。またうっと来ちゃったんですけど。はい、こっからは、そこにいる京ちゃんをご一緒します。ちょっとグダグダになって。まあ、おいしいないと、ぽく。いい感じですか。渡辺さん、CD 発売おめでとうございます。先週で小松で八王子で来てたんですね。すごい盛況で、何来たんですか。34、すごいね。34は予想しなかったでしょ、ね、僕もあの当日まで忘れてて当日まで今日のリハやったんですよ。で、この子と言って、で、今日問いの発売よみたいな感じで、あ、そうみたいな感じかな。おっちゃん、じゃあ行くみたいな感じで。それ違うところで行ったんじゃない。そう、いや違う違う。で、あの田川さんね、田川博さん最初に出てる、うまいっすよね。キチガイみたいなもんですよね。あれで目見えるって信じられないですよね。全盲の方で知ってますよね。すごい方で、まあ、ピロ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 やってましたね。なんかすごい、あのワンちゃんが歌いづらそうにしてました。目を見てましたよ、はい。まあ、そんなことで、やっぱり緊張している人がいると思うので、さっさと行きたいと思います。何もうグダグダになってますけど。Thank you.
海道に住んでたことがありまして、その時に北海道ってものすごかったんですけど、市内でも普通に2メーターぐらい積もってたんですよね。で、夜中に曲を書いてる時に、除雪車がガーッと走るんですけど、除雪車って削り取っていくんですね、道をガーッて。で、で街灯がこうかかるんですけど、ちょっとね、散水っていうか脇の道を固めるために散水するのが、そうするとそれが道に流れてきて、でそれが凍るんですね。でこれ車にとって恐怖なんですけど、見てる分にはすごい綺麗で、キラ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 してすごい綺麗で、まあ、そういう風景を思い浮かべながら書いた曲です。っていうかメロディーが先にできてシワとかつけたんですけど。次の曲はですね、年末っていうか、まあ、15日ぐらいですかね、書いたんですけど、昔僕もともと京都出身なんですけど、若い頃に、まあ、デビューとか、プロになりかけたことがあって、でその時に主演にいたメンバーがまだ大阪にいて、毎年、年末にみんなで集まってライブしてるんですけど、もう15、6年やってるんですけど、まあ、その中の一緒にやったメンバーの中でベースの人が別の人がいて、でその奥さんも、すごい高校の時からよく知ってる、すごいですけどそいつ、初恋で一目惚れして、で付き合いだしてそのままゴールにしちゃったっていう、僕全くわからない、気持ちがわからないんですけど。そういうやつがいて、で、まあ、その奥さんもすごいよく知ってるんですけど、2年前のクリスマスイブに、乳がんで なっちゃったんですね。で、もうそいつの打ちひしがれようというか、まあ、もう目に惨憺たるもので、で、もう飯も飲めないとね、会社も辞めちゃって、なんか子供いなかったんですけど、引きこもりチックになっちゃって。なんですけど、まあ、1年ぐらいして復活してきたんですけど、まあ、その彼が、僕は年末に行くと、その昔のね、嫁さんの思いをせっせっと僕に訴えをかけるわけです。僕は、まあ、嫁さんもよく知ってるので、ああ、残念だね、みたいな感じなんですけど、まあ、その時の、まあ、彼の言葉をそのまま、詩にしました。君に会えたらと。
失うて初めてわかる君の優しさの意味を恋しくて涙が溢れ過去の君の面影をまぶたの裏に来週ですけど、28日ですね、レッツ・アン・アウト・ブレイク・ユア・ラブスで、モトリークルのコピーバンドをやってます。久しぶりのライブやります。トリで8時50分ぐらいからです。バンド名教えてください。モトリと言います。モトリ漢字で、漢字でモに、モね、水の中のモにトリと書いてモトリ。いう、やりますので、よろしければ。あと、5月の3日ですけど、5月の3日に、新宿のヘッドパーで、レッドウォリアーズのコピーバンド、長野ドライブっていうんですけど、もともと、京ハウスというイベントをこの人がやっていて、強制的にその晩、そのイベントに出るっていうことで、作ったバンドなんですけど、なぜか2回ぐらい、3回ぐらいだったのかな。もう勘弁してくれって言って、一旦解散したんですけど、メンバーが、僕、ジギのバンドもやってるんですけど、ジギのバンドと被っていて、で、この人だけがメンバーじゃなかったんですけど、ジギのバンドこの人のメンバーなんですけど、まあ、どうしてもやりたいって言って、じゃあやるか、やる感じで。あ、そう、この人誕生日なんですよ、5月4日に。ちなみに僕、5月の心がかんですけど、これ3日。これ5月3日。マジっすか。そんな感じで、まあ、どうでもいいはないですけど、で、まあ、それで新宿のヘッドバンということで、レッドウォリアーズやります。まあ、これはもう、1年に1回ぐらいしかやらないバンドなので、よろしければ、来てください。あと、その2日後、5月の5日に、僕1人なんですけど、阿佐ヶ谷のネクストサンデーというライブハウスで、弾き語りに毎月1回ぐらいどっかしらやってるんですけど、でその翌々週に、千葉のゼックスで何回やります。何回もね、はい、何回も。あとは7月、飛んで7月の21日に、X-ray のジャパメタの X-ray のプログラムやってるんですけど、それを、リビースで、リビースはリバースで、九州リバースやります。なんか言いたいことができる。で28日が、下北の CCO というライブなんですね。これも弾き語りで、めちゃくちゃなんですけど、ちょっと2、3回ぐらいやってるんで、いい加減も客が来ないと。もうまたかと。もう一回やめてくれと。で、あと、なんかこの人も告知が。私はデッドエンドの新バンドをやりたいと始めまして、
言うの。え？言うんだ。女性ばかりのバンドが集まった、メタルハニーっていうのをやってるんですけども、こちらで昭和をやります。まあ、あと10月ぐらい、あ、その多分、まあ、まだ分かんないですけど、その翌日ぐらいに、あ、翌日の前日か、前日にまた元のライブをやったりとか、10月にまたイベントがあるので、さっき、じゃんけん出ないとかって言ったんですけど、前向きで練習して、まあ、いろいろやってみましたね。やってます。はい、よろしくお願いします。今日はちょっと、アゴスティックの時が減るんで、慣れない。で、はじめちゃんの声かもしれないでやります。
スです、この後諦め